はい、どうも、海です。本日も推し育成ゲーム続きからやっていこうと思います。では早速スタートしていきたいんですけども、これね、なんかアップデートが入ったのか、この問題すごいやったことあるんですよ。モテない親友の声。はい、これですね、問題9。で、1は問題1が待望の赤ちゃんになってて、私が初めて実況した時って、推しの地下アイドルが問題1だったんだよね。それでめちゃくちゃ覚えてて。で、なんか問題がめちゃくちゃぐちゃぐちゃになってるんですよ。で、問題4の枯れてるママ友やったことない。これからまずやっていこうと思います。はい、枯れてるママ友、アラサーなのに老けて見えるママ友、何をプレゼントしよう、トリートメント白髪染め。あー、なるほどね。確かに白髪染め結構ね、白髪目立ってますね。白髪染めが正解。でもトリートメントした方が髪もボサボサだもんね。白髪染めいってみ、あ、はい、こっちが不正解か。なんでそんなに怒ったの？あ、まだそんな白髪でじゃねえわみたいな。そんなに白髪がひどいって言いたいんだよと激怒された。しまった、直接的すぎて失礼だった。あ、そっかそっかそっか、あれか、アラサーのママに、ママ友にプレゼントするのか、自分が。それで白髪染め渡すの確かに失礼だな。失礼ではない。いや、うん、やだな。あ、なるほどね。だからトリートメントを、ま、ちょっと遠回しに髪の毛を、についてのものをあげるって。ヘアケアしてたら白髪も気になったみたい。自分で染めてみた。だって。うん、いい感じ。なるほどね。トリートメントで髪の毛意識したら、あ、白髪あるって気づいて自分で自らやった。あ、それはいいですね。こっちがなんか、おせっかいで白髪染めとか私より全然いいわ。今日はママ友みんなで日帰り旅行。行き先は食べ放題、温泉。うわー、両方、両方ありにしない？両方行こう、これは。焼肉食べ放題正解。あすごい、一日でどんだけ食ったんだろう。顔中ニキビだらけになって、お腹もぽっこり、彼女信じられない量を食べてたもんな。焼肉食べ放題なんだよね、これ。すごいね、こんないろいろあるのか。唐揚げもミートソースパスタもいろいろあったよ。じゃあ、焼肉、私勝手になんか焼肉食べ放題って思ってた今。ただの食べ放題じゃん。何言ってんだ私。じゃあ温泉。あー、そうね、さっきはトリートメントして白髪も染めて、今度は温泉でもうすごい美容にこだわるって感じ。え、すんごい若々しくならんこと。すごい、彼女が超美肌に、顔に張りも出て、シワが目立たなくなってる。こんなに、え、もう全然10代って言われても、うんって、うん、そうだよねって感じになるよ。納得する。子供を預けて2人でショッピングに。彼女に似合いそうな服はカジュアル系、セクシー系。絶対カジュアル系だよね。セクシー系も似合わんことはないだろうけど。若々しい。え、最初の見た目とも全然別人じゃん。いい女になったからもう一花咲かせたい。彼女は家庭を捨て不倫に走ってしまった。ダメだ、絶対的にダメだこれ。不倫というもうとんでもないゲス行動に取ってしまった。じゃあカジュアル系、もうどんな理由があれね、不倫は絶対ダメ。あ、かわいい、いいですね。なんかおしとやかな感じ。ママらしくて爽やかなコーデの完成。子供や旦那さんにも好評だったみたい。これはもう旦那さんも子供もね、ママが綺麗になったらそれ嬉しいよね。結婚記念日に家族でお出かけするんだって。私のおすすめは高級レストラン、写真館。写真館ってなんか良さそうじゃない？まあ、高級レストランも良さそうだけど、こっち、うわ高級レストランに行って、な、すんごい汚れてきたんだけど、どうした？せっかくのディナーが大惨事に、小さい子供連れじゃ無茶だった。そっか。なんか、場所によってはさ、子供連れ NG とかいう場所もあるんだよね。確か高級店で。あ、こういうことになるからってことなのかな。まあ、これもね、ちゃんと面倒を見とかなきゃいけないんだろうけど、まあ、それも大変よね。写真館。はい。おー、なんかまたまた可愛く。え、マジで？え、最初の女の人と絶対別人じゃんって思うぐらい変わってる。プロに家族写真を撮影してもらった彼女、思い出も綺麗になった姿も永久保存。うわ、これはもうめちゃくちゃ幸せな家庭って感じ。息子イケメン化計画。お、いい、面白そうこれ。一人息子をイケメンに育てたい。毎日の朝ごはんは何がいいかな？コーンフレーク、ホットケーキ。毎日
日の朝ごはん固定してるってこと？だとしたらコーンフレークミルクも飲めるからこっちがいいのかな。ホットケーキ、あー虫歯になっちゃった。あ、毎日ホットケーキってね大変よね。シロップたっぷり、アイスも乗せる、朝から甘いものを食べ続け虫歯だらけになった。すげえ、朝からこんなパンケーキ3枚重ねのシロップたっぷりのアイスクリーム若いなすごいな、これで若いなって思うのをなんかね、年取ったなって感じでやだな。コーンフレーク、はい、おー、すくすく育ってる。あ、ショタ、どんなイケメンになるのこれ。絶対イケメンになるって、このショタ。元気に成長して小学生になった。この調子で背も伸ばすぞ。もう背を伸ばすためにね、牛乳をたくさん飲もうっていう思考がもう可愛すぎる。息子がペットを飼いたいと言ってる。じゃあ、猫、犬。もうこんなのはさ、両方可愛いんだけど、犬派、うち犬飼ってるから絶対的犬なんだよな。猫、猫アレルギーだったの？猫アレルギーと犬アレルギーは別なんだっけ？猫アレルギーだったみたい。くしゃみや発疹で全身ボロボロエンド。うわー、それはちょっとね、先にそういうアレルギーは検査しておいた方がいいんじゃないのかな。猫ちゃんもすごい綺麗顔になってた。じゃあ犬。あー、大きいワン。うわー、かわいい。これはいいね。息子と犬、もう最高じゃん。すっかり犬と仲良しになった息子、散歩のおかげで体力もつき、ますます成長した。いや、いいですね。もうめちゃくちゃいい環境で育ってる、すくすく。息子に趣味を作らせよう。何がいい？サッカー、ゲーム。こんなすくすく育ってるから、サッカーがいいのかな？ゲームだと？すごい、もういかにもって感じの、ズバリって言いそうな顔してる。ありえないくらいゲームにハマってしまった、今では引きこもりのゲームオタクに。いやでもこれ小さい頃ってね、もう一度ハマったらすごいのめり込みそうな感じするよね。特にゲームとかはね、のめり込みやすそうだし。じゃあサッカー、わー、これはモテるわ。あ、これモテる。あ、もうモテた、モテてるわ。中学でサッカー部に入って活躍中、かっこいい姿に女の子のファンが急増した。だよね、もうあのイラストすんごいかっこよかったもん。これモテる顔だもん。息子が高校に進学する、どっちの制服が似合うかな。ブレザーがくら。どっちも似合うんだけど、絶対ね、もう想像できる両方。あ、もう目閉じた瞬間浮かび上がってくるビジョンが。学ランなのかな。学ラン。うわどうした、なぜ学ラン選んだらそうなる。古風な男に憧れるとイメチェンした息子、印象変わりすぎて昭和の番長エンド。もう変わりすぎの変わりすぎよ、これは。もう骨格までな、変わってない、ごつくなっちゃってるけど。じゃあブレザー、まあ、あれはあれでなんかね、すごい面白ね、真面目な熱血男って感じでいい男な感じするけどね。見事なイケメンに成長した息子、某雑誌のイケメングランプリで優勝した。すごい、イケメングランプリで優勝だからね。準優勝とかでもなく、優勝。いや、まあそう、イケメンだもんね、めちゃくちゃ。いや、あんなね、子供の頃は背伸ばすためにミルク飲んでた子がね、こんな成長しちゃってね、もうほんと、私は嬉しいわ。束縛系メンヘラ彼女。うわ、すごい面白そう、これ。いつも俺にべったりな彼女、たまには一人になりたい、どこへ行く？映画チケット、メンズ脱毛チケット。たまに一人になりたいでしょ？メンズ脱毛チケットだとついてこれないんじゃないかな。だから映画チケットが正解。怖い。なんで一人で映画行くの？私も連れて行きなさいよ、的な感じ？は？映画なら一緒に行けばいいよね。彼女のメンヘラスイッチが発動、首を絞められた。怖え、メイラ、首絞めるの。いいじゃん、一人で見たい時もあるよ、映画はさ。まあ、一緒に行けたりもするけどさ、一人で見たい時もあるのさ。はい、メンズ脱毛チケットはね、ね、さすがについていけないからね。イケメンになってきてね、と笑顔で送り出された。彼女の方はネイルサロンに行ったようだ。お互いね、自分磨きをするためにっていうことだったら、あ、私のためにかっこよくなろうとしてくれてるんだっていう勘違いを引き起こすってことね。
勘違いって言っちゃった。今日は男だけで飲み会でも彼女が怪しんでる、これを見せる、グルメサイトメッセージアプリ、え、絶対メッセージアプリでしょこれは。グルメサイトを見せられても何も信じられんでしょだから何って、そこに女もいる可能性あるでしょってなるよね。店を教えただけじゃ不満だったらしい。変装した彼女がずっと後をつけてくるまあ後をつけたとてね、本当に男だけしかいなかったら全然いいんだろうけど、まあでも落ち着かんよね。じゃあメッセージアプリ、お、オッケーってしてるめんどくせえ、すんごいめんどくせえ。彼女にグループでのやりとりを全部見せた。嘘じゃないと納得してくれたようだ。男だけで飲みに行かね、正直その方が気楽だよな。男同士で語りますかなんか怪しいなこの文、こんなあからさまに言うなんか怪しいんだけど。しかし彼女の束縛が辛い。何かいい方法ないかな。盗聴器、ロープ、なんだろうなんだろうなんだろう、盗聴器、ロープで縛る。ダメだ、絶対にダメな縛り方してる。俺がお前を縛ってやる。逆切れで亀甲縛りしたら嬉しそう。やだ変態お前が縛ったんだろうまあそれで興奮してるのも変態だろうけどはい、じゃあ盗聴器、何これはどういうこと。盗聴器を仕掛けることに何なの。俺が盗聴器を持ち歩くからいつでも聞いていいよ。そう提案したら安心したらしく、束縛が緩くなった。あ、なるほど、自分で自ら持つって言ったんだ盗聴器。あ、でもそこまでしてくれるからさすがにもうね、浮気とかしないって信じてくれるよね。これはさすがに彼氏すごい、めちゃくちゃ歩み寄ってくれるじゃん。最後の仕上げだ、これで完全に安心させてやる。めっちゃいい彼氏、この彼氏絶対大事にしないとね。こんな、いい彼氏いないよ。そんな、そうそう、手錠ペアリング、手錠また変な性癖目覚めちゃうってメイヘラちゃん。束縛かっこ物理がエスカレート、これじゃトイレすら一人で行けない、最悪そういうこと、自分と彼氏の腕をつないじゃったわけねこれは最悪だなもう自由なくなっちゃったわ。じゃあペアリングね、答え、はい。あー、もうこれはなんかもう左手の薬指につけてるけど、もう結婚前提のお付き合いってことでいいのかな。お揃いの指輪をつけることにした。俺の女よけになるし彼女も大満足。わー、でも本当に彼女のこと大好きなんだね。わー、すごい、なんか感動した。こういうのってさ、やっぱメンヘラすぎるからさ、逃げたくなるのかなって思ってたんだけど、それでもやっぱ好きだから、どう安心させるために頑張ろうってしてる。なんかすごい、めちゃくちゃ感動した。